さて大宮のメンバー予想フォーメーションとともにご覧いただきます。前節からの入れ替えは小島一人のみですね。そうですね、はい、もう単純なクロスでもイバがいると迫力が出ます。そのイバこぼれ球打ってきた。小島の左足一つ飛ばして渡部です。マクシメンコ渡部うまくターンをしました。さあ送りキーこじ開けてイバへ、イバ打ってきた、うん、一平篠塚左で入れます。送りキーイバのヘッドシュート、ボレーシュート狙いました。イバすごく考えながらサッカーできてるなと思いますね、はい、イバです。イバ打ってきた、大宮での一発目出ました。イバ左足一閃、先制ゴールは大宮アルディージャ。そうですね、一度サイドを使って一平篠塚仕掛けますけども、仕掛けながらもこの中のところしっかり局面を見れてましたね、はい、そして展開です。一平篠塚ちょっとコントロール、あっと味方同士重なってしまいました。小野打たずに繋いで、イバから小野、イバだ、イバ首を振って右を見つけましたが、ちょっとパスが短い上城、あこれがミスになって、小島から一平篠塚、イバ、イバ、イバだ、クロスバーを叩きました。イバ奥本、おーかわした、かわした、うん、さあ徳本が入れてきます。ファーサイドセカンドボール拾った野口、落としてイオンジェクシュート、最後は上城です。したけどもね、これボール状況を見ながらいけますね、はい、あ素晴らしいボールだ。オープンウィリアムからいいボールが出てきました。徳本下げて上城です。上城打ってきた、これはお見事。上城すごいコースでしたね。イバが収めてキープ、一平篠塚、小島カットイン、小島シュート、いい仕掛けだ、わずかに枠の上でした。西村、そうですね、小島中央ですね、うん、大山スイッチ入れます。あスイッチした。さあ小島、これはチャンス。大宮奥出来が来た、これはただいいですね。一平篠塚、右からクロスが来ます。ボレーシュート、小島の右足です。悔しそうな表情が見られますけれども。